オールドマックスボスです。オールドマックス翔吾です。今日は今日はヴィンテージハーレー中心にスタイル紹介、はい、いろんなスタイルある中で、ヴィンテージでまずいくとロングチョッパー、はい、ボバー、オールドスクール、フリスコスタイル、チョロスタイル、ディガースタイル、こんな感じがヴィンテージでは大体こんな感じ、はい、であとちょっと新しい方でいくとニュースクール、バガースタイル、クラブスタイルを説明と、あとは、車両があるのもあるんで、はい、そういうのを交えながら説明していきます。はい、レッツラゴー。ってたやつでオールドバックス。最初はロングチョッパー。ロングチョッパーといえばこれだね。メジャースね、メケンで30インチオーバー、これで50インチ18引いて32オーバー、はい、スプリンガーでいう32オーバー。もうこの長さをノーマルのフレームに入れたら、はい、多分もうあれだね、本当にこんなフレーム縦になっちゃって、はい、燃料は1リットルぐらいしか使えないそういう現象。あとは片肺になって、ガソリンが片方ばっかいっちゃって、本当ちょっとここまで長いとね、はい、ノーマルのネックには入れられない、はいはい、その分ここを、ネックを寝かす、レイクさせると前へ寝て長いのが突っ込めれると。これが、やっぱり代表的なのはあれですかね、映画の「イージーライダーズ」とか清浄機の、あの辺がパンの後期の頃に出たのかな。で70年代が一番、70スタイルとかも言うから一番多いのがやっぱり60後半70前半っていうのがやっぱロングチョッパーの多いですよね。これちょうどその時期ですね。アーリーですよね。アーリー。もうこれはあまり説明するまでもなくというか、そうだね、ロングって何ですかって言われてもね、長いこれです。じゃあ一体何インチオーバーぐらいからをオールドマックスではロングチョッパーに認定するんでしょう。オールドスクールの方のスタイルで言うならもう6インチ8インチは長い方は長いよね。8ぐらいでも結構見た目長いですもんね。長いね。でもそれが果たしてこれからするとロングチョッパーかって言ったらね、赤ん坊みたいなもんだからロングって言ったらこのぐらいの長さ、やっぱ30インチとか20何インチオーバーとかっていう、この辺がどうだろう。33だからこれで15インチオーバーか。15インチあればやっぱロングか。もう長い長いそこまでのやつ乗ったことあります？運転30インチ、ないしなるんだよねこれね。多分しなるんですよね。うちのこのダイナーとかに来るお客さんでロングのね集団が来た時には、切り返しに20分ぐらいかかって出ていけなくなっちゃってね。すごいっすよね。乗れる気がしないですもんね。もうこのロングの特徴はあれだよね、引き回ししてないよね。絶対またいでるね。そうですよね。もうそれじゃないともう倒しちゃうよね。手でこのままこうなんかできないですよね。でロングイコールハンドル幅がやっぱナローだからね、これでこんな開いたらおかしいもんね。そうですね。じゃあ次に行きます。じゃあ2つ目はボバースタイル。ボバースタイル。ボバーって言うとやっぱもう純正からちょっとそぎ落として軽くした感じのっていう感じですよね。あんま切ったり貼ったりはそうあんまりしてない感じの、ちょっとそぎ落として軽くした感じの。これで言えば本当はこの後ろフェンダーここまであるようなやつ、ここまででカットとか外しちゃって、でマフラーももっと結構重たいのをこういう感じにしてとか、シートももっとどでかいもんで、それをちょっとちっちゃめのに変えてとか。余分なんじゃないけど結構ついてるものをどんどんそぎ落としていくっていう。あとフロントフェンダーも外しちゃってか。
結構いろいろ諸説あるだよね。そのボバーも定義が、例えばリジットの時代だったらね、まあ外せばもうこの形になってるからまあボバーで、その形が太いタイヤのまんまだから、なんか元来のごめんなさい、今の言い方で言うと太いタイヤがボバーみたいな言い方もするだよね。どれをね指すのか、どの時代で言うかっていうと、古い時代で言うとボバーっていうとこれだよね、そうですよねイメージするのはね。でちょっと新しく作るっていうか、その古い車両も手を入れて、うちのオールドマックスとしてのボバーっていうと結構手を入れるんだよね。そうですね。もう結構これはもうハンドルからなんから作って、タンクもかなりシェイプしてとか、比べてね、太いタイヤ同士でなんとなくもうちょっとシェイプした感じって感じだよね。まあでも俗に言う明らかにボバースタイルですね。そうこれはその多分はっきりした定義っていうのはないですよね。多分ここがこうなってればとかじゃないですよね。なんとなくまあぽいねみたいな、ボバーっぽいね、チョッパー、ボバーチョッパーっていうのは全体ですよね。全体を指したんですよ。チョッパーかストックかっていう大見出しがこの2つそうですよね。多分ね。でチョッパーを紐解いていくといろいろなスタイルがあるみたいな、そうですね。改造みたいなね。チョッパーっていうのが野菜っていうくくりで、野菜の中でフリスコっていうトマトがあったり、ロングチョッパーっていうキャベツがあったりっていう、そういうイメージ。例えば新しいエボリューションとか、ツインカムとか、あの辺でボバーっていうと太いタイヤのイメージがボバーってね言うし、あれって別に切ったり貼ったりしないじゃんね。そうですね。なんでまあやっぱりあんまりやってないっていうことでも言えるし、形で言うなら太いタイヤを細くしていくとなんかチョッパー寄りにみたいな感じで、まあ本当ないよね、答えはないよね。割と本人がどう思ってるかぐらいじゃないですか。そうだね。俺の説明もねお客さんにするには、まあなんとなく太タイヤであんまりやらないのがボバーだねって言っちゃってるけどね。正しいかどうかはね、それすら調べてもわからないよね。多分別に誰が決めたわけでもないもんで、答えがない。そうですよね。ボバーはそんな感じです。はい。じゃあ次行きましょう。じゃあ3つ目です。オールドスクール。オールドスクールは古き良き時代とか古い派、古いどういうあれなんですか。その当時のカスタムのイメージでっていう感じのあれなんですかね。そうだよね。まあ古いものがテーマであって、そうですね。逆にまあ大義であるやつ、まあニュースクールっていうのがあって、それがまあ結構最近のものを取り入れつつのあれですよ。太いタイヤ入れたりね。そうですね。だからまあザ・ショベルとかザ・ファンヘッドみたいな改造がオールドスクール。結構みんなイメージするチョッパーのあれが結構そこっすよね、多分オールドスクール。細かくはいろんな形でね、例えばテレスコもありスプリンガーもあり、まあ多くの人がイメージするチョッパーのイメージがこの辺なんじゃないかなっていう。実際人気があるよね、やっぱね。そうですね、多いですね。この車両でいうとこのスタイルは何がポイントなんですか。まあここを押さえてなきゃこのスタイルと言わないみたいな。難しい。でもまあ古いものは使ってるよね。ドラムブレーキもそうだし、これなんか前後ドラムで、タンクなんかはやっぱり一番古いのかな。ピーナッツタンクっていうカスタムの中のタンクで多分一番歴史が、ね、長いと思うんだよね。でまあいろんなね付け方あるから、それに応じてもともとはやっぱりこういうえぐりが大きいワッセルなんかはやっぱハイトンネルっていうのがねやっぱ多かったしね。まあ、当時っぽいやつ。なんかちっこくするみたいな。そうですね。割とすっきりさせて大きいタンクからちっちゃくしてとか、ハンドルを普通のからまあ要は例えばちょっと高くしてとかね、ちょっと狭くしてとかっていう、なんかもう極端にしていくのがチョッパーなのかな。でそこの限界をあれするともう切っちゃえ溶接して伸ばいちゃえっていうね、こう勢いのいいのがオールドスクールのチョッパーって感じか。
僕イメージだとあれですけど、当時あったものを使って作っていく感じのイメージですよね、割と。だから最近出たものじゃなくてやっじゃああれだ、その反対にあるものはぱ当時サバイバー、あーもうずっと生きてきてるものそうですね。で、それを作るからオールオールドドスクール。スクール、本当に当時のものはサバイバー。サバイバー、まあでもサバイバーでオールドスクールとは言うとも言うオールドスクールといえばオールドスクールなんですからね。ねの中でもまあサバイバーという生き残ってたっていう名前がついてるんですよね、多分。もうちょっと整理してから取った方がいいいいっていう話もあるけどね。台本なしです、まあこんな感じでね3年以上台本なしでやってますから今考えてるまあ一応じゃあこちらの車両もオールドスクールだねっていう話だった。当時あったパーツを使いつつ、当時あったというか、まあ、当時もんってわけじゃないけど、はい当時そういうものがあったっていうものを使いつつ、まあ何でもそうだけど最後にスタイルってつければそうもうスタイルですね。スタイルじゃあオールドスクールはこんな感じで。そんな感じで。はい。じゃあ4つ目のスタイルはフリスコスタイル。こういうなんていうかな、結構細めの見た目の感じ、こういう感じの、これちょっと今歯の紐だっていうけどでまあ諸説あるらしいけど、俺が聞いたのはサンフランシスコが結構交通事情的に混むもんで、そのすり抜けやすいような形を作ったのがフリスコスタイル。はだから結構なんかこの、ね、シュッとした感じの本当に細身のいはい。だからすり抜けするために編み出されたのがミット、ミッドハイミッドハイですね。そうするとまあ内に詰めれるもんね一応。まあ要は縁石に当たりにくくしてる。遠石が、うんそうっすね。みんなやっぱりね引っ掛けるもんで、はいはいはであとは手はあんまり上がりすぎず、んナローでこうしてこういう状態、い。そうですよね。それがなんかトラックのミラーに当たらない位置に加まってスーッと抜ける。で乗用車のミラーに当たらないように手を上げるって、その位置でこうやってその間を抜けれる位置なんだ。そこの高さをあれするにはやっぱこれかな。これで、ここの間がちょうど乗用とトラックの間だもんで、自分が頭をずっと下げて、こうミラーがこう来て、こう来てこう抜けて、でドアミラーがこうでこう来て、スッ下が抜ける。で縁石も避けてるし。遠石も足上げて避けて。だからフットボードなんかじゃ縁石すぐ当たっちゃいますそうそうフットボードだと引っ掛けちゃうね絶対。まだオーバルならねこする程度だけど、そうですねスクエアのタイプだとガーンって止まっちゃうよね。だけど最近割と多いですかそうねこの辺のスタイル。まあ、あとはフリスコフェンダーっていうのがあるんだよね。あれってサス付きのフェンダーではいはいなんかこううまいこと形にしてなんであれがフリスコっていう名前になったのかわかんないけど、おーフリスコフェンダーっていう名称のものあるよね。そんなのあるんですか。あるある。へえ。なんかそういうスタイルをまあ誰かがそれをフリスコって言ったからもうフリスコフェンダーって言ってる言い出したんとです思うんだよね。言ったもん勝ちっていうところだよね。まあフリスコはでもまあそんな感じかはな。割とじゃあはっきりしてますね、うん目的がはっきりしてるだけあって。そうそうそうじゃあ次行きましょう。 5つ目がチョロチョスタイル。ロスタイル、地下のスタイル、地下の地下のスタイル。とも、なんかメキシコ系の方の感じのあれだ。はそうメキシコスタイルだよね。い。で今うちにはチョロはないパッと出せるのがなくて。ないこの車両が近いかなっていうところだけども、多分基本的に下っていうのはタンクから下みたいなのがどっしりして、はい。でハンドルだけむちゃくちゃ上がってるみたいな。こんな感じの。まあ、はいスカイエイプ的な、ね、ハンドルがガツンとついて、でなんか下低重心の太めの車体に大きな高いハンドルついて、もう手を上げて走ってるみたいなね。手だけが高いっていう。で足はだいたい基本伸ばして前だね。なんとなくこんな感じです。こういう感じだ確かね。に。あまりオールドマックスで制作依頼はそうだかからないねですか。少ないですね。なんとなく
古いよりもは若干ショベル以降ぐらい、まあでもエボの人たちも結構多いですよね。イメージありますね。その辺のイメージですけどね。ね、結構メッキギラギラでそうそうそう綺麗な舗装してこうやってそうですね。じゃあ、まあチョロスタイル、はいチョロスタイルで。じゃあ6つ目のスタイル。ディガー。ディガースタイルは最近あまり聞かない人が多いんじゃないかな。やっぱり元はドラッグレースをスタイルした形だから、とにかく低く直進性を安定させる。やっぱ低く長くっていう感じのあれですよ。これはちょっとアイアンのショベルで作られた、これも70年代が多いのかなやっぱり。ロングフォークでありながら、まあ寝かして高くするじゃなく、とにかく低くでハンドルも上げずに低くとか、あともうドラッグバーみたいなものでね直進させる。これまさに70年代に作られたサバイバーですよ。このコフィンタンクが別にディガーの象徴というわけではないんです。まあコフィンはチョッパーでもね、ロングチョッパーでもよく使われるけど、これは特にディガーだからこそ薄く作ってるっていうことでね、やっぱり低くするために、意外とねこのディガーが好きな人もいるんですよね。今までじゃあ制作以来はこれはかかってないですか？ないね。そのデンバー製のフレームをベースに作りたいねって言った頃はあったけど、ないね、続いてないですね。まあ何でも時代は何年に一回りするから今に来るかもしれない。また来るかもしれない。ディガーといえばオールドマックスってなる。頑張らんで。じゃあ次行ってみましょうか。では7つ目お願いします。7つ目がニュースクール。まずニュースクールの一番古い方でいくと、例えば車体ショベルでも、例えばパンのギラギラ系でもありますけど、太いタイヤにしたり、なんか新しいものを取り入れていく感じのあれですで、スポークじゃなくてキャストとか、タイヤも太さでいうと普通の 5.0 じゃなく5インチじゃなく、ね、もっと8インチ10インチあるようなフレームからもうちょっとワイドにしないといけない、あれもニュースタイルで、マフラーも例えばちょっとスリップオンの外のサイレンサーを、ね、わざと出して綺麗系にまとめたのがニュースタイル、いろいろあるよね。これもまたこれがっていう定義があるようでないと思うんだけど、オールドスクールの反対側に今度は新しいものを取り入れて作った車両、まあ総称としてはニュースクール、ニュースタイルな感じですね。あとその別でニューっていうか新しいっていうことでは、最近結構耳にすると思うけどバガー。じゃあ8つ目としてバガースタイル。バガーは最初俺は何のあれなんだろうと思ったけど、バガーレースからちょっと知って、この頃パニアケース後ろのバッグをつけて車高を上げてこうね走る、日本でもレース最近始まったけど、それがバガーだよね。そうですね。僕のイメージあれっすね、結構低くエアサスとか入れて低くで、後ろもどでかいこういうバッグに、そうです、バッグからこうつながりの着地しちゃってるようなねエアサスで走る時だけ上げてとか、あれがバガー。めちゃめちゃでかい30インチぐらいのホイール入れてみたいなで蛍光灯みたいなそうですね、電気入れてね。だからまあうちでは1台もありません。注文は受けられないということでいいですか？そうだね。まあエンジンからしてもね、それにナックル乗せたら多分違うと思うんだけどね。そうですね。まあバガーのね、スペルはバッグ、ね、そのカバンの方のバッグ、バッグなんで、まあそれでバガーって知ったね。そういうことなんですかね。BAG のバガーだよね。じゃあそのあれですか、流れとか、まあそれ流れではないのか、
どっちかというと元なんですか、クラブスタイルっていう。クラブスタイルはショベル時代からよく聞くよ、クラブスタイルから。まあどっちかっていうとこうチョッパーみたいなこう怪しいじゃなくて、はい、ちょっと正当で、パーツをボルトオンでいろいろつけていって綺麗にまとめた、例えばビキニカウルがついて、はい、薄いパニアをつけて、でカラーリングを綺麗になんかこうして乗る、まあ、一つのこうまとまりのある形がなんとなく俺はイメージするクラブスタイル。ちょっとまあ車両のないこの辺の話のは、ぜひ Google さんで写真検索してもらってググってもらうあ、こんな感じか。でもバガーレースっていうのは俺はね後で知ったけど、バガーがないからギラギラしたのが流行って、その後出てきたと思ったらバガーレース自体はもっと歴史あって、あるんですか。あってアメリカでねやっぱり本当にこう車高を上げてすんごいだよね。もうベタベタに寝て、で転んだ時にはもうバッグがバーン潰れちゃう。あ、で結構歴史のあるあるかも。まあ歴史あるっていうか、この頃のバガーの後じゃない、もっと前にあった。もしバガーについて起源に詳しい方がいらっしゃれば、コメントでさらに補足していただいて。ちょっと俺は知らない。分かんない。優しく言ってもらって。じゃあそのクラブスタイルまで含めて約9つ、そう9ぐらいのスタイルをじゃあ一挙説明したよということで、前半ほど尺も長くいっぱい喋ったので、この順番でうちとしては得意だよという感じにもなります。大体そんな感じ。どうしても以上でよろしいですか。はい、以上です。この動画面白かったらチャンネル登録といいねをお願いします。登録、チャンネル登録といいねをお願いします。お願いします。オールドマックス。